こんにちは、アセンブリ TV です。編集方針で迷っていたのと、コロナ禍で止まっていた本業の方の発注がここに来て復活し、忙しくなってしまい、すっかり間が空いてしまいました。今回制作したのはこちら。机と机の天板の隙間を埋めるスペーサーになります。それなりの工程はあるんですが、見た目的にしょぼいじゃないですか。なので、編集や公開自体もどうしたものかと迷っていたんですが、結局止まっていても仕方ないので、通常の直近編集法仕様にて普通に公開しちゃいます。失敗したかなと思う点もありますが、まずは作業工程の方をご覧ください。これが仕事机の裏側で足を外している状態です。こことここに M8V 用の穴がありますので、今回はこの穴を利用する形になります。今回使用した材料です。タモ修正剤の端材がヤフオクで2610円、カット済み L 型鋼が2100円、M8V8 本で450円、ビスは余り物です。加えてここには写っていませんが、一液タイプの水性ウレタンニスが1009円、送料及び税込みで合計7169円になります。タモの修正剤ですが、到着後に反りが発生してしまいましたので、他の作業中に矯正することにしました。まずくぼんでいる方にラップを貼り、その面を下にして中央を浮かせて両端で支える形で置きます。上に重りを置いてこのまま数日間放置です。では L 型鋼の加工に移ります。まず毛書きが見えやすいように青ニスを太くしておきます。箱に隠れてほとんど見えませんが、今回はスプレータイプを使用しました。筆塗りタイプも揃えておきたいところです。ハイトゲージを使って毛書きを入れていきます。定板がまだありませんので、普通のテーブルの上で強引に作業していますが、やはり作業しづらかったです。それでも精度の方はバッチリでした。まず全長を測り、その数値を割ってセンターを出します。以降はそのセンターを基準にして穴を開ける位置にそれぞれ毛書きを入れていきます。毛書きの交差を目安にポンチを打っていきます。ボール板で穴を開けていきます。まず小径の穴を開けていくのですが、径に合わせてボール板の回転数を上げると振動も増えて位置合わせができません。ワークをしっかり固定しつつ進めていきます。オイルはタッピングペーストを使用しています。飛び散りづらいのでドリル作業でも重宝します。穴の拡大時は自然にセンターが出るので、固定なしの手押さえで進めていきます。反対側から撮影すべきでしたね。穴を開け終わりましたので、面取りとバリ取りをしていきます。使用しているのは 10mm の面取りカッターで、手回しでも十分です。L 型鋼への加工が終わりましたので、青ニスを落としていきます。ツールクリーナーで落ちます。今回の L 型鋼は SS400 なので、錆止めを塗布していきます。塗装に使用したのはアサヒペンの高耐久ラッカースプレー艶消し黒です。アセンブリ TV 的にはド定番なのですが、筆塗り塗料で良い艶消し黒が見つけられてないだけだったりします。L 型鋼の方は乾燥して完成です。タモ集積材の加工に移ります。反りはおおむね干渉できました。トリマーで全ての角を面取りしていきます。使用したのは 3.2R のビットです。ランダムサンダーでバリを取り整えます。天板を固定するビス穴の位置取りをするために、こ
こで L 型鋼を設置していきます。 M8 ボルトに対応する穴の直径は余裕のない 8mm なのですが、机の位置を動かす必要もなくジャストフィット、完璧でした。4mm の下穴切りでビスの下穴を開けていきます。蓋も修正剤の厚みが机の天板よりわずかに厚かったので、くぼみを削って調節しました。ここからはニス塗り工程になります。使用したのは和新ペイントの水性ウレタンニス艶消しクリア 130ml です。塗って乾燥させて磨いて、そしてまた塗ってを繰り返し、合計4回重ね塗りを行っています。ここでボッシュ製のランダムサンダー用サンディングペーパー400番が届きましたので、手磨きからランダムサンダーでの磨きで切り替えました。結果ランダムサンダーの方が早くて綺麗に仕上がりました。ニス塗り終了です。綺麗に仕上がりました。ニスで埋まったビス用下穴を開け直して軽く面取りしておきます。仕上がりましたので設置してビス固定していきます。これで完成です。はい、工程数がそれなりにある分ちゃんと作った感はありました。さて、冒頭で触れた失敗したかなと思う点ですが2つあります。まず1つ目は、反りなどの収縮についてはウレタンニスの塗布で落ち着くかと考えていたんですが、設置後も続いている感じです。強度的にも不安があるので、反り防止の処理を行った方が良かったかもしれません。2つ目は、見た目的に想像していた以上に両サイズの机と雰囲気が合わなかったです。機能的には役割を果たしているので積極的なプランではないのですが、もしかすると将来芯材用パーチクルボード、表面仕上げをメラミンシートで作り直すかもしれません。最後にこの作業スペースの配置外進捗をご紹介しておきます。前回の壁全面棚はほぼ埋まりました。下の段は置いているものに改善の余地ありです。反対側もだいぶ整理がついてきました。直近では左奥の CNC 用防音箱の解体と防音箱を載せている机の撤去を予定しています。それが終わりましたら、再び配置調節をしつつ全ての棚板を一度外して自動カンナによる反り解消と厚さの統一を行って仕上げます。残っている2つの本棚と暫定的に作業台に使っているテーブルも最終的には撤去予定です。今回の動画はこれで以上となります。アセンブリ TP では引き続きものづくりに関するレビューですとか、今回のような DIY、そして CNC に関する動画を公開していきますので、ぜひ高評価とチャンネル登録をしていただけると幸いです。次回はボッシュのジグソーを Amazon のタイムセールで購入しましたので、そのレビューになります。最後までご視聴ありがとうございました。